今回も昔格闘ゲームをやっていて、最近チーム制の対戦ゲームをやっていたのですが、自分は弱い人間なので負けると相手のせいにしてしまいます。全ての責任が自分に帰属する格闘ゲームを再びやろうと思うのですが、自分の操作がうまくいかなかったり、それを起因に負けてしまうと、なんでうまくできないんだろうと落ち込んでしまい、対戦するモチベーションが下がってしまいます。亀井さんはこのような敗北や自分に起因する原因、自分に対するネガティブな反応とどのように付き合っているのでしょうか。なるほど、お便りいただきありがとうございます。確かにね、これね、圧倒的な勘違いがあるかもしれない。いや、勘違いではないのか。対戦モチベーションは確かに下がるんだよな。自分がうまくできないと下がるんだけど、下がってもやるんだよな。なんだろう、モチベーションが下がってもやる。俺たちには格闘ゲームしかねえんだ。はい、という感じで格闘ゲームやるんですけど、じゃあちょっともうちょっとちゃんと話していくか。基本的にさ、何でもかんでも相手のせいとかさ、環境のせいにしちゃうのは、まあ普通だよね。それが普通じゃない？それが普通。そうしない人間って、まあまあいない気がするんだよな。で、格闘ゲームでも、なんか対戦で負けた時に、ラグったとかね、わからん殺しされたとかね、そのキャラ知らんわーみたいな感じで、いくらでもね、負けた理由は後付けできるんで、っていう感じで、なんやかんやでね、実はね、みんな自分のせいにはしておりません。で、長年格闘ゲームをやってる俺とかだと、こういう風に考えますね。対戦で負けました。蚊にでも刺されたか。次行こう、次。これです。全く成長しないんで、本当にやめた方がいいんだけど、たまにはね、こういうのも必要なのよ。なんだろう、負けた時に、次みたいな。もうどうでもいいみたいな。まあちょっと、なんか、ノリが悪かったかな、みたいな感じで、まあ深く考えないっていうのはとても大事だと思います。超真面目に話をすると、例えば対戦します、負けました。ね、原因をちゃんと洗って、次の対戦はもっと良くしていこうってやっていく。これはね、とても大事です。これはとても大事なんで、こうやってって俺も強くなってはきたんだけど、毎日毎日そうしてるわけじゃないのよ。ピンポイントでしかやらん、そんなめんどくさいことは。そうじゃなくて、基本的に、負けました、ああ、運が悪いな、次々、みたいな感じで、まあ、特に考えないで次を次々ってやるわけよ。で、これってまあ確かに成長はしないんだけど、まあ筋トレにはなってんだよな。基礎力はつくんで、基礎体力自体はつくんで、まずは数をこなして体を作って、ある程度体がムキムキになってから細かいことやろうみたいな生活でやってるんで、例えば格闘ゲームやるんだったら、まず1000試合ぐらいやって、なんかこう、1000試合って気軽に言うとちょっとあれなんだけど、まあ100試合にしよう、100試合にね。100試合ぐらいやって、ある程度体ついてきたなって思ってから、よし、コマンドリストを見るかみたいなね。で、リプレイ、次の試合ちょっと対戦してリプレイ取ってみるかっていうのを100試合に1回ぐらいやるみたいなね。特に最初の方は。行き詰まっていったら、さすがに1試合ずつちょっと見ていこうかなとかやるんですけど、最初の方はね、もうめちゃめちゃですよ。という感じでやっております。なんでうまくできないんだろう。もうこれはね、なんでうまくできないんだろうっていう原因が多分こうふわっとしてるからなのかもしれんよな。なんか例えば自分の操作うまくいかなかったとか、それが原因でね、負けてしまった。例えば相手が飛んできて、体育技出せてたら勝ててたのに、体育技出せてなかったみたいな時。あ、ごめん、ちょっと待って。サブスクしてくれてた。リドーナイさん、サブスクありがとうございます。ちょっと遅くなっちゃいました。ごめんなさい。ありがとうございます。ちょっとマシュマロ読み終わったらまた。という感じで、なんだっけ、何の話だっけ。相手が飛んできて、対空するみたいな時にうまく落とせなかったっていう時って、自分の操作がうまくできなかったっていうよりは、まあ、意識配分の問題だよなっていうか、操作はそんなにすぐには良くならんのよな、やっぱり。朝起きて目が覚めたら、昨日できなかった、ね、難しい操作ができるようになったっていうのはあんまりなくて、じわりじわりとやっぱ良くなっていくわけじゃん。だから、自分の操作が原因で負けましたっていう時に、操作が悪いからどうしようじゃなくて、もう操作はこう、もうこれで終わりだから、良くならんから、それ以外のとこ頑張ろうって考えるのが建設的だよな。まあ具体的に言うと、飛んできてから勝利が出せないんだから、空対空にしようとか、もう対空は捨てて、別のことで戦おうみたいな。自分の持ってるデッキを理解することが大事よ、とにかく。って思ってます。
ちょっと全然違う回答になってる気がするよね。なんで、まあ、その敗北とか自分に起因に対する、自分に起因する、まあ、自分に対するネガティブな反応ですよねっていうのに関して言うと、負けたら次々っつってやる、でよく負けをね考えてやるのはたまにやるぐらいでいいと思います。めちゃめちゃ格ゲーねやりまくって世界大会目指してんだっていう人以外はそういう風がいいと思いますね。で、まあ、自分に起因する自分に対するネガティブな反応っていうのは、まあ、なんとか出せないとかコンボ落としちゃうとかそういうやつに対して言うと、それはもうそういうもんなんですよ。自分の持ってるデッキはここね、こういう手札で戦っています。なので、あの苦手な部分を克服するのは大変なんで、克服しないで別の強みでね戦っていくのがいい。ちょっとねあんまりこうあれなんだけど、俺もねちょっと特定の向きのコマンドが出しにくいとかねあるのよ。普通に 2P 側の逆用が前出ないし、俺普通にだから 2P 側は逆用が前のを使った技は出さないし、そもそもね出せないものは出そうとしてないです普通に。だからやらないんですよ。とか対空の623の昇竜が出せないから空投げでごまかしてたりするしっていう感じでね、結構できないものは捨てて別の強みで戦って、とにかく絞っていく感じ。いろいろあれもやろうこれもやろうってやるととにかくできなくなるから、自分ができるものだけでデッキを作ってなんかねぶっとい感じの柱で戦う方がまあ楽だなって思いますね。そうするとね、あのネガティブな反応が減っていくんで勝手にっていう感じで、何かのヒントになっていたら幸いでございます。どうかなこの話ね、もうちょっと具体的な話した方がいいんじゃないかと思うけど、まあそんな感じでとりあえずね、あなたはねそんな悪くないよっていうのは伝えておきたいですね。だから自分が悪いんでなんかうまくいってないのかなみたいに思ってるかもしれないけど、みんなこうです。違う点はみんなこうなんで、みんな諦めて、あの自分の持ってる手札で戦ってる中、あなたはまだもがき苦しんでいて頑張ろうとしているのは偉いなっていうところが違うのかもしれんね。そんな感じで、ネガティブな反応が出るんならネガティブな部分を使わないようにする、これでいきましょう。そんな感じです。これが普通と俺は思ってます。お便りいただきありがとうございました。